上手に食べさせてくださいね。まずは新郎様のひろさんから先に運んでいただきたいと思いますので、はい、レイヤースキーの最後をぜひお願いします。外食べたいので、じゃあ、新郎様皆様に聞こえるようにください。ので、お願いします。せーの。ありがとうございます。うなぎ入りで美味しかったですか？あ、美味しかったです。じゃあね、新郎様には合図をたっぷりいっぱい召し上がっていただきたいと思いますのでね。はい、じゃあ、しっかりと。いいですね。ちょっとしたショートケーキみたいな感じになります。で、まずはですね、お願いしますよ。せーの。おめでとうございます。シューマ美味しい。はい、ありがとうございます。クリームいっぱい入れていただきましたけど、こちらのウェディングケーキはデザートとして皆様にもお召し上がりをいただきます。お二人のね、そういうふうなことをご用意してきました。お二人のデビューのウェディングケーキ、ご入学でございました。おめでとうございます。お写真スタイルということで、皆様をご案内させていただいて、お二人と緑のバッグに写真撮影をさせていただきたいと思います。まずは、新郎新婦様のご来賓、ご友人の皆様いらっしゃいますでしょうか。新郎新婦様のご来賓、ご友人の皆様、どうぞお二人のお隣にお集まりください。ご友人、ご来賓の方々。写真にする？新郎様のご来賓の方々。ムービーで行く？新婦様のご友人のこれパックやったら、あ、カメラになる。